皆さん、こんにちは。裏競馬サロン、アキラです。今週はですね、中京記念のことを考えてみたいなと思います。中京記念、過去からですね、頭尻文字から見ていきたいと思います。いつも通りのサインなんですが、昨年の 1,2,3 着馬の頭を尻文字の頭文字をまた引き継ぐんではないのかということですね。昨年のラセット、メイケイダイハード、そしてエントシャイデン、頭尻文字がラートとメイトとエートンということで、この6つの文字を探す、周りの文字も見てみるということになります。昨年はですね、ラセットの頭はグルービットの頭と頭尻文字が頭で同じと、そして4つ隣にリバティハイツ2がいたと、2M マイスタープラスグルービット、この等と2と並びがあってラセットが2着をする。その前は、空と等になるんですが、グレーターロンドンからクリノガウディ、横に等、グルービット、ムーンクレスト、空と等の並び、そして4つ隣にウィンガニオンとベネスト、ウーですね、空と等とウーという並びが、2018年と2019年で同じ。ですので、グレーターロンドンからクリノガウディへ行ったと。その前の年は、グランシルクの空からピークトラムの横のム、空とムを使ってグレーターロンドンとムーンクレストだったと。空の横にはムがいたと。ということで、昨年のラセット、メイケイダイハードをどう使うのか。ということで、今年の、中京記念の出馬表を見てみますと、メイケイダイハードとロータスランドが並びました。5枠ですね。ラセットのと、メイケイダイハードのメイトと、ここが並んでいます。そして、ラセットのとと、横のミッキーブリランテ、ドリームソルジャーとアンドラステ、とうとての関係で、3、4、5、6に控え目があるんじゃないのかなと思います。この中で、やはり、昨年の連帯馬、一着馬ですね。メイケイダイハードが6番に乗っているのが何かあるんじゃないのかなと。この隣のロータスランドでいいんじゃないのかなと思っています。その次のサインを見てみますと、一番違いに、昨年同じ馬名が入っていました。ミッキーブリランテの横がラセット。その前の年のヒーズインラブランという文字が一番違いに入っていて、隣のラセットが連帯をしています。その前はクリノガウディの T、フロンティアの T、T が一番違いで横のグルービット。その前はケント王からスマートオーディンに王、というのが一番違い。ごめんなさい。大外のグレーターロンドンが一着。今年ですね、一番違いに入っている馬は、メイケイダイハードの K と、K.I. ノーテックの K だけなんですね。この隣がロータスランドになるんじゃないのかと。そんな風に思っています。次のサインもですね、ロータスランドのところにあるんですね。昨年の大外馬名、1年前の大外馬名の隣の馬名、昨年はミッキーブリランテのランはグランドボヌールから来てランという文字ですね。隣のラセット、その前はスマートオーディンの T がクリノガウディの T に行って横のグルービットとプリモシン、その前はレッドレイブンのウイがウィンガニオンのウイに行って横のロジクライト。そうすると昨年のベステンダンクとエントシャイデンという名前をここアンドラステとドリームジャーソルジャーとロータスランドが3頭持っているんですね。この隣を買いたいと。ロータスランドもドリームソルジャーも隣と思うと直接にもなるんですが、ドリームソルジャーのシャーとロータスランドのとこのエントシャイデンの昨年3着馬ということもあります。
まあ、マイケイ・ダイ・ハードの横ということで、昨年の一着馬の馬縄の隣っていうのもあるんですが、ここが一番面白いところで、すべてがこのロータスランドへ行ってるんじゃないのかなと思ってしまうほど、ここが面白いんじゃないのかなと。今はですね、中京記念の中のお話をしました。もう中京のね、開催が4日目になるんですか、6日目になるんですね。1、2で3、4、5、6で3週目。6レース行われることになりました。メインレースですね。九州スポーツ杯、CBC 賞、マレーシアカップ。あれ?プロキオンステークス。そうですね。で、今日の土曜日の、知らぬいステークスと。プロキオンステークスが昨年、先週ですね、大きな馬券になったんですが、ここの答え合わせをしてみますと、ここも一番違いの馬が面白いと。同日、同日、同日になるんですが、今日の土曜日も、フィオリキアリっていう馬名のオリという文字なんですが、プロキオンステークスでマリオマッハーっていう馬がですね、4番。このリオという文字が一番違いで横のグランスピード。そしてスーパーフェザーというボート風なんですが、サンライズホープが一番違いであって、横のダブルシャープと。プロキオンステークスでは、ブラックムーンのツクが、ピアシックのツクで一番違い。横のトップウィナーが2着。その前は、マレーシアカップなんですが、ジュランビルの3着のところなんですが、ここ7頭立てで8番目に持ってくると、プリカジュールのシュっていう文字と一番違いで横がボンボヤージ。そしてビアイっていうところが、アイルアウェイ、アーから始まってイードワルマの10番と11番の関係になって、横がジョニーズ・ララバイ。その前は、名称カリンのところが一番違いで、フォーライジン、イシという文字が一番違い。一番違いなんですが、すべて勝ち馬の隣の馬だったというのが一つあるんですね。アイルアウェイのアートイートビアイは一番違いなんですが、アイルアウェイは2着馬の隣の馬な。フォーライジンの意思も、ディモールトとテンザワールドの1、2着の隣のマナ。これが名称カリに行く。そして、ジュラン、ピアシックですね。ピアシックも1着2着の横にあったマナ。これがブラックムーンに行く。ということは、今日もマリオマッハのリオはフィオリキアリに行って隣が連帯をしています。そうすると、このシラヌイステークスから、一番違いに入っているのは誰かっていうのを見てみますと、ミスニューヨークのボートクーがクリディクールのクーですね。そして、ロータスランドのグランスピードも一番違いに、このグランスピードという名前も一番違いに入ってるんですね。ラン。そしてメイケイダイハードのボート等はストーンリッジなんです。そしてクラベルのクーから始まってルーデワルマ。これがクリデュークール。これが、10頭立てなんです。ごめんなさい。これ、10頭立てのレースで12番までシャフトオブライトを持ってきています。この10頭立てを間違ってますね。知らぬステークス。ちょっと馬の枠が間違ってます。ちょっとごめんなさい。でもクリデュクールっていうところから、クラベルに行くんですね。隣の馬名が。そして一番大事なのは、グランスピードの横の文字がストーンリッジだったことなんです。一着二着の隣の馬名は必ず隣を連れてきて、もう一方は相手に、一着二着の相手になるわけなんですね。このロータスランドが連帯をして、ミスニューヨークの隣の馬なか、ロータスランドの隣の馬なか、クラベルの隣の馬なが、ロータスランドの相手になるんじゃないのかな。と、そんな風に思っているわけなんです。
第一にするのは、ストーンリッジの名前ですよね。ストーンリッジの名前が一番違いに、メイケイダイハードに行っているっていうことなんです。この横のロータスランドが買いたいと思っています。言っていることがちょっと伝わってるのかなと思うんですけど、1着2着の隣の馬が、プラスアルファ一番違いに入っているっていうのはどれかということなんですね。それがメイケイダイハードに当たるんですね。このメイケイダイハードは昨年の連対馬の一着馬だっていうことなんです。それの隣のロータスランド、そして同枠、5枠の同枠がいいんじゃないのかなと。これがちょっと続くんじゃないのかな。昨年連対していた馬とか、昨年出走していた馬の枠は要注意になってくるんじゃないのかなと。思うのは、先週のプロキオンですよね。ちょっとプロキオンの結果を見てみましょうか。昨年トップウィナーが出走をしていましたよね。そしてスマートダンディも出走していた馬でした。このトップウィナーのが2着になって、スマートダンディの枠が3着になっていました。ここ、隣の枠を狙っていたのに、隣の枠の2枠は来ているんですが、まあ、1枠は来ませんでしたけどね。隣の枠の、トップウィナーの隣の枠、プラスアルファトップウィナーで終わってるんです。先週ね。そういうことで、今週の、この、昨年1着馬ですよね。昨年の1着馬が、メイケイダイハードだということなんです。メイケイダイハードのいる枠の横、ロータスランドが今回は面白いんじゃないのかなと思っています。ちょっと走ってお話をしましたが、一番違いというのが、中京のメインレースの中でもこう使われて、中京記念の中でもこう使われてるっていうのが面白いんじゃないのかなと。その中で一番よく見えるのはロータスランドじゃないのかなと思っているわけです。はい。いかがだったでしょうか。もう、選手もね、自信たっぷりで、お金使って負けてますんで、今週はちょっとね、おとなしく買おうかなと 思っています。いや、選手ちょっと使いすぎましたね。はい。申し訳ない。皆さん、買ったのかな？申し訳ないですけど、まあ、当たり外れはね、致し方ないのでね。はい。外れたにもかかわらずですね、また新しい竿を買っちゃいました。これがトラウトの竿なんですが、これが一番ちっちゃい、ルアーを掘れる竿なんですね。そしてですね、その次にフエルコの、これが欲しかった、ちょっと大きめのルアーが掘れる、フエルコというところのメーカーの、コンパクトドットなんですね。もうすべてこれも50センチ以下に、こう、ちっちゃくなる、竿なんです。これで3本揃いました。コンパクトのね、ロッドが。それをですね、バイクにですね、こう積んでですね、今練習をしているわけです。サイドバックに入れたかったんですが、他のいろんなね、釣りの道具を一緒に入れようと思うと、やっぱりこの大きいバッグが一番いいんじゃないのかなと。これも横幅50センチから60センチあるんですね。これをどうやってこう落とさないように積んでいけるのかということで、積み方ですよね。紐のくくり方。もう乗るとこがちっちゃいんですよ。はい、スポーツのね、バイクなんで、はい。これも積めること、もうしっかり積めるようになりました。練習してね、ここを縛って、ここを縛って、こうやれば、なんとかいけるだろうと。これで、あとはサイドバックをつけるかつけないかはまた考えてみたいなと思うんですが、これでまあ、釣りにはいけると思います。あとはキャンプですよね。キャンプ道具を入れて、最低限の釣り道具を持って、いければなと。そうするときにはやっぱりサイドバックが必要になってくるのかもしれませんけどね。はい。今のところはこうやって、荷物を積んでですね、走っています。はい。だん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 暑くなってきてですね、
辛くなってきたんですけどね。夏はやっぱりバイク辛いですよね。暑すぎますよね。ヘルメットの中で汗ブリブリかきながらですね、拭きたくても拭けないというこの辛さですよね。朝の涼しい時は、に走ろうかなと思っています。自分のやりたいことをね、一つずつこなしていこうかなと、そんなふうに今思っています。皆さんの一番ね、今やりたいことは何なんでしょうか。それでは今週もちょっと競馬当たらんかな。ねえ、少し渡ってですね、お小遣いをもらえたらいいなと思っています。今週も頑張りましょう。ありがとうございました。